ただ俺らがやって人のためになるんだったら、うん、なんか逆に光栄だなって、うん、それだけ千葉にも意味があるし、千葉のためだったらやるしかないじゃん。すごい面白い、楽しませるられるんじゃないかな、感じますけど、一応お互い千葉代表でやってきたんで、千葉のためにた人肌ぐらいのゴール、本当すごい感じです。その通りだと思います。レフリー気をつけろよっていう感じですかね。見えないパンチと見えない蹴りって言いましたね。台風で被災した皆さん、自分も千葉のためにもっと格闘技ちょっと頑張るんで、被災してすごい大変な思いをしていると思いますけど、皆さんも気持ち一つにして千葉のために頑張りましょう。千葉パワー。